はい、こんにちは。今日はアディダスのクラシックをご紹介します。こちらメイドインフランスですね、のアディダスロゴのインソールになってます。もうこの形なので、80年代中期から、後期ぐらい、本当にもうフランス製の最終形ですね、だと思います。他の動画でアップしてるカンファレンスと、同時期か少し古い時代ではないでしょうか。アウトソールこんな感じです。ちょっと書き込んでて、こう補修何回もして履いてます。汚ねえな。かかとのロゴはこんな感じですね。これメイドインフランスなんですが、ボンベロは劣化していて、ウレタン抜いて洗いました。はい、でもやっぱりメイドインフランスっていうことでかっこいいです。メイドインフランスだからかっこいいってわけじゃないですよね。で、この時期、そうですね、スーパースターとかもそうなんですけれども、カントリーもそうだし、スタン・スミスもそうだし、アイレットもそうですね、このスタン・スミスも。アディダスってここが弱いです。古いのここが必ずと言っていいほど割れてしまいます。そんなことは気にせずにガンガン履いていきたいと思います。ということで、今日はアディダスのクラシックでした。ミンテリスニーカー最高です。ではまた。